台風の接近ですでに交通機関には影響が出ています。沖縄県内を発着する航空便は今日午後を中心に全日空が73便、日本航空グループが合わせて104便の欠航を決めています。那覇空港のロビーは今朝から予約便を前倒しして帰る観光客らで混雑しました。早くホテル出てっていう感じだったんで、朝大変でしたね。航空便の欠航は明日以降も続く見込みです。